様、紹介に預かりました。祭りで会うと書いて再会のお時間です。まもなく準備が整う頃でしょうかね。踊り子の皆さん、スタンバイをお願いします。Are you ready? Check, check. Okay, now we're ready. Here we go. Come on! 皆様大変お待たせしました。それではご登場いただきましょう。再開2023パンパンパン。Hello everyone! 再会のハウスショー。Clap your hands and rock it on! ご機嫌うるわしゅう皆々様方、これよりお見せするはよさこいの花形。腕組み見るはいささかあざはか。両の手開けて叩くはいかがか。さあさあ皆様お手を拝借。せーのしょー。はいはい。ここの東西鮮やかな衣装、朝から見せたあなた方無料。祭り林での拍手をくれた君はもっと最高。鍵はまだまだこれから最高。みんな揃ったところで乾杯。Clap your hands like this. Clap it go. せーのみんなで再会。笑顔で再会。みんなで再会。笑顔で再会。あなたと再会。Yes, yes, now my turn. When I say sorry, you say kai. Sorry, sorry. When I say sorry, you say kai. Sorry, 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 sorry. Oh my God, thank you. Now it's time to see. 5, 6, get it down. 踊る魔法に見る魔法、カメラ構える魔法、踊る魔法すらも待っていたって始まらない。待って踊って飛び立ってだって楽しくないと楽しくない。それが俺たち大会じゃない。ねえ。ここのお兄さんはお見つけなさい。クールな兄さん、大好きだろ。僕たちの関西間、まだまだ元気なさんなんで、あのステージを3回見たけど、後からビールは何杯ね。シェアリングスピードでハマらして、この雰囲気がハマらして、やりたいことやるだけで、それが俺たち大会だろ。茜さす君と鱗雲。決して終わらない。春の青。晴れ渡る笑顔。またここで再会。そんなひとときを願って乾杯。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。再会の皆さんでした。